動画やってんの？一緒に嫌がらせしてんの？動画やって。後ろ関原、これカップルストーカー。展示案内板はこちらです。長森鶴見緑地線心斎橋駅の案内をします。顔に書いてあるの？今左翼しかおらんやんけ、この道。阪大週刊左翼の道。